ルカートフィドルネルフィニッシュ ×3× フライバースカーストエッジクロス ×3 イコール C。 どうも皆さんこんばんは、彼女です。いや、正しい。気づいてしまったんですよね。フェノミナルフィニッシュとかいう最低のシュートとエッジクロスとかいう最低のクロスをかけたら言うと殺せるなって。でも最低かより最低は最高やから、もはや成功法よ。クロスは直線で、ここで皆さん思ったんじゃないですか。エッジクロスの3人とハーランドはマルシもケインとオシメンの決定力も99にしてるなんて、さすがレイマさんそこに痺れる、憧れるって思ったんじゃないですか。ちっちっちー、こいつらはもともと普通のハリーケイト、普通のゴリ押しメインだったんだが、タレントポイントをリセットして決定力カーストの化け物に改造してやったんだよ。オシメンなんかもう改造かける改造でむちゃくちゃやからな、マジで。もはや通常よ。ビクターはレンソ。まあ本当は3人前線で置いた状態で、両サイドからエッチエッチクロスやりたかったんですけど、まあどうしても適正とフォーメーションの関係上2人しか置けないなということで、もうハーランドは、ラスボスにします。はい、もうハニャンドですね。というわけで、深夜も4時ということで、早速、デスゲーム開始。レッツ、ナッパさーん。まあその前に一回コンピューター相手に思い切り振ってみようってことで早速行ってきます。さてパス、ケイン、うわ、てかアーノルドのオーバーループマジで早いな。こっからピンポイント、エッジクロス、あ、まあこうなるわな。結局エッジクロスもフェノミナルフィッシュも発動先駆でもちゃんとシュートが入るっていうところがこの企画というかこの戦術の悪いところなんですよね。でこれアーノルドがクロス蹴ってフェノミナル、うわー、これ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 、足でシュートを打ったらその瞬間からゴール確定といっても過言ではないわけだ。でこれグランダーとかでも面白いんじゃないの。お、ネイマールなっちまったな、間違えたな。ああいう感じになることも時としてあるよと。アーノルド、この辺からもいっちゃう、いいね、悪くない、フィノミナルみたいなことが起きるわけね。なるほど、すなわちこれ2センターフォワードが中に入りきる前の状態でクロス蹴った方が足で蹴っておもろくなるんじゃねえかと思ったんですけど、おい普通に打つな。しかも普通に打ってビギナーのゴールキーパーに止められんな。おい、最低かける最低、超最低になっとるやんけ。もう一段階エッジクロス来た、あーヘディングなっちゃった。あーでもこういうのやったらワンチャン。こっからこうは。あ、悪くない。これ、あーヘディングなっちゃった。あまりにもヘディングしかやってくれない。でもこれは、普通にエッジクロスが強すぎてヘディングしか出せないという可能性と、相手がビギナーからなめぶしてヘディング勝利という可能性の2パターンですね。おそらく後者だと思う。というわけで、もう本番行きましょう。で、俺さっきコンピューター戦やりながら技目とかその辺考えよったんやけど、これ、エッジクロスかけるフェノミナルフィニッシュやから、2つ合わせて、エロミナルフィニッシュと名付けることにしました。これをひたすら打ちまくっていきたいと思います。エッジの精度があまりにも高すぎるっていうところで、何それ精子コインか。エッジの精子が、あ、じゃあ間違えた、おい、エッジの精度があまりにも良すぎてから、フェノミナルが発生しないみたいな現象が起こりかねないんですけど、まあ、そこは、あまり考えない。理想はね、エロミナルフィニッシュを叩き出すことなんですけど、やっぱ勝つことが重要やから、得点さえ決めればいいから。でも気持ちフェノミナルフィニッシュが発生するように、体勢ができたり状態でクロスけるとかそういうことはやっていこうと思う。はっ？いや、いいね。押し目が絶好調な、嬉しいな。なんやこれ？これちょっとエッチあります？これもしかしてグラビアになっちゃわない？これ大丈夫？マルティニぶっ潰せ！頑張れ、マルティニ！うお！マルティニ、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 マルティニ。ちょ、ルークショー何しよう？ちょ、ルークショータイムが始まったるで。ピルロトン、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 ちょ、待って、ネイマールじゃなくて、ショータイム！エロミナルフィニッシュ！トレーニング！もしかしたらエッジクロスとフェノミナルフィニッシュって相入れない存在なのかもしれない。あのクロスって結構高い位置にバーってボールが上がるじゃないですか。ってなったらヒニングで合わせるしかないのかもしれない。おー、ルークショータイム！怖い現象が起きてしまったんですけど、前ね、アーノルドの動画撮ってる時に、ムバッペがすげえ低い位置でヘディングで合わせたんですよ。あれみたいな感じのボールが来てくれたら嬉しいんやけど、どうなんかな。ケイラントリッピアから、もう一回さ、フラスのケットがある！フェノミナルフィニッシュ！おい！バカのオシメン！お前に残っているものは何だ？フェノミナルフィニッシュだろ！蹴っといて、ハリー・ケインにボールをキープしてもらって、そっから前に行くみたいなことができないときつ。なるほど、自分で奪うんだな。ボールを持つんだな。そうだな。ここにエッジクロスが。あ、待って、ハリー・ケイン、ここで使っちゃったので、ハリー・ケインが絵になっちゃう。ここ！よし！ねえ、ネイマールじゃない、絶対。明らかにありえんじゃろか。ルークショータイム？あー、ルークショータイム失敗、マジで。公開中止、エヴァンゲリオンだ。あー、なるほど、持って、立てます。早めに。よし。で、ハリー・ケイン、結構、ピルロ。ちょ、おい、なんや、ワンパスラスだ、マジで。あいつ、フェノミナルフィニッシュもできんかったら、グランダーパスもできんのか、どうしたらいいじゃん。ルークショータイム、そんなお前に。あ、ダメだ。ルークショーもディフェンスできねえ。エッジクロスが何もできない。あいつ、マジ、そこだけじゃねえか、ただの。ということで、予想通りビルドアップが難しい、これ、エッジクロスを蹴れない、これ、エロミナルフィニッシュなんて見れたもんじゃないというね、方程式通りの結果になってしまいました。これでなんかちょっとうまいこと言ってほしいんすけどね、厳しいかな、頼む。
むぞ。ベリンガムするんですよ。オーケー。一回押し面使っとこう。で、押し面が行くと見せかけて押し面が戻して、ここから、ルーク、ベリンガムでした。ハード、やれお前ゲームチェンジフェノミナルフィニッシュじゃねえかこれよ。やっぱね、あいつのフェノミナルフィニッシュなんか違うよな。怒りを感じる本当に。イニエスタ、ハーランド、いい、これアーノルドいけるでしょ。早めにもう蹴っちゃうで、おしまい。やれ、ちげえだろ。なんであいつ頭しか使えねえんだよ。お前東大かやろ。ビエラがこうすぎる。よっしゃ、あーこの距離でできると思う。ない、スルーパーだけ気をつけてね。危ない、あー決められた。イニエスタ取れる。よーし、ナイス出会い。スルーパートリピア、もう行く。エッジクロス、おいおいおい、なこれ。なるほど、エッジクロスお前じゃできなかったから、逆サイドの男にエッジクロスを頼もうっていう戦略だな。間違いない、ベリカム。ダブルアンチだ。その上で、スルバさん、完璧。行くぞ、エロミナル、うりゃー企画崩壊しとるやんけ。エロミナルフィニッシュじゃって、エッターになっとるやないか。切り株の方がマジだろ。だがまだ希望を捨ててはならぬと神は言っている。どういうことかわかるか。そうだ、先ほど見たあの、なんだ、ずれたエッジクロスが足元行って、なんかオーバーヘッドみたいなこともあるから、すごい、ルークショータイムが右でも始まってる。やるしかない、行けベロ、おー、いやーこれはちょっとマジでマジでマジなんじゃねーのこれ。だが少し私の中で考えたことがありますよ。それはエッジクロスをもっと深いところからやる作戦だ。低い弾道のエッジクロスを飛ばしてる時って距離が近い時なんですよ。俺は結構遠くから蹴ることによってダイナミックな攻撃したかったけど、ちょっとそれ厳しそうやから、今度は量ではなく質のところで勝負していきたいと思います。行くぞ、ルークショータイム、バカ野郎お前さ、ハーランドショータイム。ハンニャとかハンニャブルなっちゃってんじゃ、どうすんのこれマジでよ。だがこのトリプルエロミナルフィニッシュ作戦のいいところは、左がダメになっても右が生きているということだ。逆にさ、このなんてルークショータイムさ、真っ赤っかになっとるわけやけど、精度が下がって、あのフェノミナルフィニッシュが狙いそうなエッグロ蹴ってくれんじゃね、ワンチャン。ガービーここ、ハリケーン、それもこっち。間違いな、あ、バカ流れてったガチで。おもろ、ヘドロみたいな。ネマル。これネマル行く？一回やっとこうか。おい。強いわー、これは決定力99と言わざるを得ない。てかネイバルなんか足速くね。ドリブルスピード若干上がったかな。でも今のところフェノメナルフィニッシュでもなければエッジクロスでもないっていうね間違いでショータイムとはって感じだけど、し、あれのみであるか。まあいけろ、おしまい、空中戦止め。お前の得意のヘッドを、お前そこヘッドちゃうんかい。全部逆やマジで、なめとれや。ネイマルトラップでかいわー。さすがにネイマルとは言いづらい。それはルークショールークショー何もやってないところで一人スタミナを削っとった、マジで。スルバでー、おしまい、いけー、うれー、あ、いたいたいた、 いけろー、くっそー、あそこから逆サイ行ったらいけたのに。ビラあるぞ、頼ります。わあ、とりあえずここだけ書いてから言いたいと思います。もう正直帰れるところ二人しかないからな。豊富なベンチを全く行かせてないっていうね。ただのビップ席を。あの一つだけ100万円の青があんな誰買うんねん。普通にすれば。お、相手止まってない？バカクソにチャンス。俺がエロミナルフィニッシュやりたいって。なーにをしているんだ君は！ショータイムこれからだって！いや、初回が結構豊作でも言うて、ショータイムが止まる。おい、いい加減開演せや、いつやねん、ショータイムは。ハニヤでは帰ってきました。両翼でできるから強いっていうところを売りにしたかったのにさ、片翼でしかできんや。なんでセミロスになったよ、俺、おい。でも、精度悪いエッジクロス、逆にいい説は、まだ検証中なんで、ガンガン左からも狙っていきたいと思う。これ、ショータイムこっちから始めることによって、こう、だんだんあっちに行ったら、最終的に、フリーの状態で、アーノルドがクロスを蹴れるんだよな。エッジクロス、セミロス悪くない。今完全にエロミナルフィニッシュの片鱗見えましたよ。袋閉じ状態ですよマジで。あとここハサミで切り取るだけや。トリピア中蹴っちゃう。誰蹴っちゃう？スルバ蹴っちゃう。あの、いやー、そりゃないねー。バーストで富安に勝つことはできないということが分かりましたので、次はトリピア来るの待ちます。おしまい、取っちゃった。だが俺は撃たれ、俺は戦闘力のない人間を撃たれ、俺はやればよかった。ショータイムはもうちょきついか。とりあえず突っ込むだけ突っ込んで。おいもう、お前戦闘力5やんけ、あのじじい。おい、何やろ、ナイス、ルークショーよりバカやろ。なんだこのじじい、どっから湧いてきた。農家に返せ。何今の余計なことのバーゲンセールはマジでやってないんだ、ガチで。おい、ちょ、なんだこれと。すればいいね、マールが嫌がるな。ボールを持ってくぜ。で、ここでルークショータイムを狙いつつ、中のパスかなと思わせておいて、ルークショータイム！いけ！フェロミナルフィニッシュ！めっちゃバカがよ！ 4 つ全てのゴールポストを制覇しようとしようか、こいつらはマジでな。一応フェノミナルじゃなくてもヘディングやってもいいよとは言ったんですけど、なら決めようだ、マジで。決めんとかないから、すれば。これはルークショーやるしかねえな。もうどうせ取られるなら、エッジクロスで終わりたい。お前マジで。どうでもびっくりのエッジやめろや。マルディ、頼ます。よし、おしまい、戻せ。そう。で、
ハリケーンからすればいいね。アーノルドもさらにすればこっからだおー。いやでもこれだいぶ洗練されてきとるし、実際エロミナのフィニッシュも打てたから、あとはあれを決めるだけよ。なんでこれはチャレンジ系の企画になった？もっとなんか1試合目から4、5点ぶち込んで、あーもうこの言うところ終わりですわーって思ったら動画終わっとるやん完全に。まあちょっと1試合ぶりのハンニャンドに決めてもらうか。やっぱりこいつのフィノミナルは桁違いやからよ。手堅くショートコーナー渡しといて、でその上でアーノルドに渡して、エロミナルは、あーびっくりした。びっくりした。途中からボールが影に変わったから、えみたいな。唐突な藤俊介に動揺隠せんかったわ。売れっからこれワンチャン。ピエロお前天才。いや、これはもうキープしてこい。エロミナルメッシー決めろ。エロミナルとかいいからもう決めろ。ヘディングになっちゃったけど、でも決まりました。にしてくれ、せめて、ピエラ。落とせ。エロミナルなら、またこいつら、おーい、いい加減にしろ。あ、オッケー。フライパス逆サイ。いや、そこまずくないか。いや、エッジクロス持ち出し。おい、バカモンが。ふざけんな。お前もヘッダー側に行くな。ケインが空中戦勝てば、ワンチャンもう一回できる。アーノルド。こっち。うまい。メシ。アーノルド。は、勝負しない。落とせ。そういうこと、そういうことなんよ。エッジクロスフェロムーン。じゃあもうヘッダーの王様持ってきた方がエッジクロスは生きとったってことになるんけ。ずーっと頭ばっかりや、この祈祷コスコス野郎どもが。マジでたまには根っこんとこでしばかんかよ。おい、てか普通にエッジクロスこんだけ蹴っといて全然入らんのどういうことなの。お前ら蹴ってる99ちゃうんかい。マジでまずそこやろ。普通にグラバ蹴ります。でこれコリアから奪う。あー取れんかったか。相手に1回攻めると終わりかよ。お、4分か。いやビエラタッチでかすぎ。もうルークショも限界や。って待って、なんでルークショこう。ちょっと待って。定期的に右側に顔出すの何なんこれ。地元右。なんでさ、エロミナルフィニッシュがさ、シャペノミナルフィニッシュと同じプレーにぶち込まれとんの？ちゃうやろ。ようやくルークショが正常に戻ってくれた。これはでかいですよ。これで成功確率倍増のところの騒ぎじゃないやろ、マジで。今回で決めんぞ。まず開幕はどうするんだっけ。ああ、そうさ。ネイマールが落として。ネイマール落とさない。今持ってく。もちろんショータイムだ。もっと持ってけ。もう一歩持ってけ。ここでいやーいけそうやった今。ハリーケインは足で行こうとしてました。偉い成長感じた。完全フリー。エロミナルフィリオレヘッダー。あいつは全く超えてない。よくじゃないです。ちゃんとショータイムできてるぞ。縦パス、これ縦パス。そうで、アーノルドがボール持って、次はトリピア。全員いけるじゃん。これでもっといけ。エロミナル、うわー飛び出す邪魔。シャペノミナルと同じことが起きてますよ完全に。いやでもヒューアータイムや。この流れで絶対に決めるや。あえて時には遠目から。あー惜しいかな。とりあえず前半終わりっすかね。カウンター一発かましたらでかいけど、考えることは皆同じなんだな、バカめ。なぜお前の思考がわかるか。昔俺もそうだったからだよ。わかるぜ。トリピア、もうこれ持ってこう。蹴るしかない。いいクロスだ。ねえ、まあ、広い。うわー、これでルークショータイムに繋げたかったー。あー、畜生。でもこれなんか同時にさ、フェノミナルフィニッシュも強いけど、もし高身長のヘッダーとかおったらどうなるやろとか思ってしまう。こんな時にそんな高身長でヘディングできるやついねえかなー。レイバ様、私にお任せください。その声は、まさか、ナッパさーん。ここで俺は、企画を無視して最強のツードップを組ませてもらう。というわけでエロミナルフィニッシュとエロコレルの2枚体制でやらせてもらってるんですけど、未だにそのチャンスがないのだが、そろそろ来るかチャンス。マジでもう一回ダブルタッチ中蹴ろ。そう、あー、ナイス。思いは届く。ハールド来たぞー。これが最強戦術エロコレルだー。え、あ、ちょ、マジでお前のポストプレイが鍵ないんや攻撃の。ナイストリピア、やるね。本当にボールトリピアじゃん。アンド一回落として、こっからこうなの。来たぞー。はぁ、あ、お前さぁ、パスノール変わるとそこ出されとるぞ。うえぇというわけで引き続き狙っていきたいと思います。お、調子いい感じか。まあヤンコレルは後半からかな。とりあえずするまで最高のトリピアからのタレバス。よし、ハリケーン、ナイスすぎる。エロミナルフィニッシュだ。おらぁ、おらぁ、おらぁ。なんか違うけど、最初から足打ったらよかったや。余計な要素入れんなお前。逆サイクルだ。トミス、ナイスブロック。
分かっていたら止めやすい。じゃあどうすればいいかって、分からないことをするんだ。例えばここから逆サイドに行くと見せかけて同サイドとかね。ハリケーン・セバさん、キーラン・トリピア、トレント・アレクサンダー・アーノルド、どっちを蹴ればいいか分からないだろう。俺は今日トリピアが気分だ。いけ、うわー、エロミナルフィニッシュだったよ今。でごめん言わせて、決定力99で自分ら、エロミナルフィニッシュがとかじゃないよ。決定力99の人間とフライパス99の人間が2人で仕事して0点、どういうこと。クソ、エロミナルフィニッシュじゃないんかいって落胆しとるけど、点が入ってないことで落胆した方が良くない。アーノルド、エロミナルフィニッシュ、うわ、おい決めろって、決定は99、エロミナルフィニッシュ待ち、体入れたらシュート決めれる、もう条件全揃いやん。あ、いいね、いいね、すごくいい、すごくいいこの状況によってガビの乱入はガキの乱入と変わらんから。まあ後半は前回同様っすね。エロミナルフィニッシュとエロコレル狙っていきます。ベリンガム前、ナイス。ヤンさん、落として、違うよって、お前イニエスタ経由で、だからこれもいい。この距離感、あるエロコレルせめて立て替えて打って、これ立て替えてしとるてか。いや、全然ボテボテやん。ただのヘボコレルやんけ、これ。ビエラが戻った方がええかな。センターバックはほっといた方がディフェンスやってくれる。さすがっすね。あの、持てこい。これいけるな、そのまま。ハルのとこや。そっか。ここ。エロミナミ、うわー、フィン、フィン、フィン、もう一丁、エロミナル、フィア、フィア、もう一丁、もう一丁、もう一丁、3度目の、3度目の正直、エロミナル、トリルだおい、バカかよ、出過ぎたまりせんな、なんでこんなやつ決まんねんて、決定力がオーバードーズしてやがる、マジで。うわ、あえてそっち行った方がいけると思ったの。まずいぞ、マルディーニヤバくないか。うわ、うわ、うわ、うわ勝ち点1を分け合う、俺こいつと。正気かお前。ああ、やんこれる、厳しい。ああ、なんか人おらん。え、同点ではなく敗北。え、正気か。冗談やろ、さすがに。お前しかいない、エロコレルだこれ、バカ野郎、どれ、もう決める、誰か決めろ。俺左利きのルークショーをこっち側で蹴らせることによって、もうどういうことが起こるかというと、こっからこうなって、こうなって、こうなる、エロミナルフィニッシュ、バカ野郎が、ありえねえだろ、解散、マジで解散、もう絶対にこれしかない、絶対、何をしてるんですか彼らは。決定力99、フェノミナルフィニッシュ、ここでシュート、外す外す、毒じゃなくて薬が裏返っとるぞ。まさかユートボールをこんな形で殺すとは思わんかったな。終わりだよこのゲーム。なんだこのカスのタッツは。キーパーがすごいじゃない、お前らがヘチョイ二人合わせて9、決勝結果、決定力カウント、フェノミナルフィニッシュ×3×フライパスカウント、エッジクロス×サイトル、シー